美しいコーンウォールの海と絶壁と、そしてこの地形、これ石見てください。これなんていう石の名前かわかんないですけど、ちょっと特殊な石ですね。地層というか、はい、地質がちょっと変わってますね。それも含めて全てがもうちょっとね、ちっちゃくこう咲いている花とか草とかがなんともまた美しい。この全てを含めてコーンウォールです。いや、海、綺麗な海であれば当然泳げなければいけないと。素晴らしいビーチと、そして海に入って海の中の景色を楽しむ、そういう考えばかり持ってましたけど、海辺、それを散歩する、それだけでもいいんです、コーンウォールは。旅系の YouTuber とかブロガー、まあ、多くの方々が、まあ、分かりやすいプロフィールですよね。120カ国行ったとか、90カ国制覇したとか、南米を横断したとか、まあ、様々なプロフィールというものがあると思うんですけども、まあ、旅系のチャンネルであるクレイジーニュースは何を目指すかというと、まあ、これも私が旅をしてチャンネルを運営しながら感じたことですけども、まあ何カ国行ったっていう、そういう数というよりは、やはり濃さ。ここにこだわりたいなと。もちろん一回の訪問では限界がありますけど、その場所に行って、やっぱり見て、肌で感じて、また舌で味わって、その国の風土ですとか、価値観とか、人と触れ合って、自然と触れ合って、また風を切って走ってみながら感じること、まあ、そういったことを大切に積み上げていきたいですね。マイペースではありますけども、まあそう言ってしっかりと噛み締める、その風土、国、まあイギリスに何回か来て、どっかしらでイギリスを分かった気になって、もうこんなもんだろうと自分の中で決めつけてきたものが2回、3回、今回4回とか、そうする中でまた、まあ、大したものはないだろうと思って足を運んだこの場所で、まあ味わったことのない感動ですとか、世界を見たと、まあこの体験ね、経験を非常に大切にしたいと思いますね。コーンウォールが与えてくれた教訓は大きいですよ。コロナ禍も東京オリンピックを経て、コロナ禍の中で世界規模の大きな大会を開催して、まあそれでも一つ挑戦をしたということですけれども、まあこれから、まあ、コロナが全くなくなるっていう日がいつ来るのか全く不透明ですけど、まあ機会はずっと待って得るというよりは、まあ自分から気をつけつつも挑戦したり、前に進む中で、旅も続けながらやっていきたいなと思いますね。
夕方です。気持ちが静まりますね。それではこれからもクレイジーニュースよろしくお願いします。